にちは、コーダです。ということで、星のカービーディスカバリー続きやっていきたいと思います。よろしくお願いいたします。はい、ということで、現在ワンダリア跡地の途中まで来ております。前回はこちらのびっくりホラーハウスを攻略しましたということで、今回はその続き、はい、こちらワンダリアパレードの夢、めちゃくちゃ楽しそうだなこちらから攻略していくんですけども、その前にまずはチャンネル登録ボタン、そして高評価ボタンを5秒以内にポチッと押してね。押してくれてありがとう。はい、ということで、こちら視聴者さんからいただいたコーダ T シャツになります。これね、あのブラザーベアっていうディズニー映画に出てくる子グマのキャラクターなんですけれども、実は僕の名前コーダっていうのもこの子グマさんからね、取った名前だったりします。はい、ぜひ皆さんもブラザーベア見てみてくださいはい、ということで、今日はちょっとこの T シャツ着てね、実況していきましょうか。はい、ということで早速やっていきましょう。ワンダリアパレードの夢、ステージクリアの他にワドルディを5匹、お結構多いね今回で、ハテナのミッションが3つありますんで、こちらも攻略してまいりましょう。それではレディーゴーいや、それにしても T シャツになっても全然ね、寒くない暖かい時期になってきましたね、うん、ってかなんかすごく薄暗くて怖いんですけれども、大丈夫？ちゃんとなんかステージな感じ、すごい明るい感じだったけどね、ちゃんとパレードとか起こるのかな。うん、おお、敵さんもいます。しっかりちょっと、はい、ゲットしておきましょう。はい、ボルケーノファイヤーゲットしました。うん、さあこの中入ってって、これ中は何なんだろう。おお、何の BGM もないの、結構怖いぞ。さあこれスイッチ押すと、おお、電気ついた、電気ついた。わあ、すごい。わあ、めっちゃ明かりついた、綺麗。こういう演出だったのね。こう何の静かなところからさ、こう雰囲気明るくなるとすごいおおってなりますねさあ、じゃあこのパレードに当たらないようにまずは行かないといけないのかな。さあ、しっかり横切ります。失礼します。うん、さあそこにコインとカプセルが出た。待って、出た、当たる当たる、危ない危ないさあ、ここのはしごも登、待って、登るタイミングに気をつけて。わあ、すごい、なんかいろいろ横切ってきますね、うん、さあカプセル1つ目ゲット。さあ今のタイミングでパレードの邪魔しちゃいけないからねさあ、またここにひよこさん、アヒルさん、うん、アヒルだね、うん、さあではアヒルさんを連れていけばいいのかな。またちょっとはぐれちゃったのかな。さあ、おー、 UFO の UFO とロボットのなんかパレードですけど、さあここもしっかり右行く。おっとっとっと、一回こっちに、はい、避難して。さあ2匹目もいましたよ。あ、奥にスリープがいるな。ちょこんにちは。さあちょっと倒しちゃっていいかなさあ3匹目。さああと2匹いるのかな。ちょっと待って、危ない、こっち、よ、あ、ここに4匹目いた。ちょっと待って、倒して、ここなんか光ってるけど、ほう、おー、なんか哺乳瓶出てきたぞかわいいな。あ、そしてお母さんいた、お母さんいた、はぐれないようにね。はい、連れてきましたよ。ただあと1匹いるんだね。この奥にいるのか、それとも手前にいたのか、ちょっと先に奥行ってみようか。うん、奥行ってみる。いや、でももういないような気もするな。この先行っちゃったら、うん、そうだね。危ない、一旦ちょっともう一匹探しに行こうか。どこにいたんだろう。あ、いたじゃん、そんなとこにいたじゃんいました、連れて行こう。はい、こっちおいで。わ、なんで見えてなかったんだろう。うん、ってことで、はい、引かれないように一旦ここで休憩しようか。一旦ここで休憩しまして、よし、今だ、いけ、パレードについていこう。よし、オッケー、連れてきたよ。はい、もうはぐれないように気をつけてね夜道で迷子のひなをママのもとへ。はい、ミッション1つ目達成です。さあ続いては、うん、こっち行って、おーっと、ここでちょっと一旦休憩しとこうか。休憩して、よし、行きます、どんどん登っていきます。さあ登って、 OK、 ここに入っていけばいいのか。いや、ちょっと待って、俺は見逃してなかったぞ。こっちにワドルディがいた。はい、1匹目、
OK、残り4匹。さあ、しっかり見つけていきましょう。さあ、この入り口に入りまして、さあ、続いては、待って、ここなんか電気ついてなくない？これなんか電気つければいいとかではないのかな？ちょっと暗い感じがするね。おー、ちょっと待って、これ多分トルネードになってった方がいい感じしない？じゃあしっかりトルネード能力使って、落ちないように落ちないように。オッケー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 、いいぞいいぞ。さあ、ここはまたビューンといく感じ。ちょっと待って、手前なんかあったりする？手前はなんもないか。よし、ビューンと、あ、待って待って、あそこにスイッチがある。だからこのまま飛んでいけばいいんだ。飛んでこのまま、はい、スイッチ押す。オッケーオッケー、アイスクリーム。うわー、なんか怖い敵が来たよ。よし、気をつけて気をつけて。よし、んー、じゃあまたこっから行く。よし、このコインもゲットして。いいよ、なかなかこのトルネードも制御が効くようになってきたね。さあ、ここ行って、お、中にボーナスステージあるんじゃないか。さあ、入ってみましょう。さあ、入りますと、ここでもまたレースが行われるんです。ん、ここなんだ。ここすごい気になるけど、まあいいや。一旦じゃあここ頬張りまして、で、ここさ、なんかジャンプで壊せないか。ね、絶対ここ壊せそうだよね。え、てか5秒555、そんな早くクリアできるんです？まあ行ってみよう。3、2、1。え、こことかじゃないの？あ全然違った。え、でも5秒555って相当早いぞ。10、え、これでゴールじゃん。なんかありそうだな、これ。なんか仕掛けありそうじゃない？ちょっと、もう一回リトライしてみましょう。リトライして、はい、リトライします。なんかありそうだな、本当に。さあ、もう一回戻ってきました。あ、違うじゃん。ここに三角頬張りあんじゃん。OK。これで、多分この床を突き刺すんだ。突き刺して、おー、なんだなんだ？スイッチが出た。このスイッチを押すと、あ、そこに、はいはいはい、出るんだ。これで5秒555いけますよってことね。なるほど。ふぅ。いきましょう。こう、言うて5秒555って早いぞ。いや、大丈夫だった。全然大丈夫だった。もうズルにも程があるな。よーし、バトルディ2匹目出ましたね。はい。で、吐き出して、ここ登って。よし、じゃあ、アイスゲット。カプセル、はい、そして、ワドルディ2匹目ゲット。いいぜ、いいっすね。さあ、このままどんどん行きましょう。さあ、戻っていきまして、さあ、ロボットに当たらないように、こっからまたビューンとトルネード。さあ、こっからは、あ、そこにワドルディがいるね。多分このトルネードであそこのワドルディのとこまで行くんだ。行きます、ふい。さあ、届け。ここで着地、ナイス、うまく着地できました。いいねいいね、トルネード使いこなしてるよ。さあ、あとはこれ下に下がればいいだけ。いや、待って、ちょっと待ってよ。あそこにさ、手配書があるんだわ。これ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 さ、取ったらなんかある？あ、はいはいはい、エフィリンの手配書を剥がしてあげる。やった、剥がせたぞ。さあ、モグラーニャがいるな。ちょっとこれモグラーニャまた吸い込んで、はい、ドリルの能力に変えていきましょう。さあ、ドリルに変わりましたが、おーおーおお、多分これさ、パレードがやってきたらこうやって潜ってやり過ごすのがいいんじゃないかな。そういうことだね。うん、じゃあ右行って、よいしょ、倒していく。さあ、花もゲット。うーん、やり過ごす。あー、ちょっとで潜らせてで、ここ上上がってで、クリームソーダゲット。しっかり回復していきましょう。さあ、ここもう一回登っちゃっていいよ。で、ウサギさんもいますが、ここで、あ、やった、で、右行っちゃって、あとは、あ、待って、またあれ、水風船頬張りがあるぞ、多分。よし、ちょっとこっち行っちゃ、ブラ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 。なんだなんだ、倒さないといけないのか、これは。倒して、はい、倒して、あー、倒せてない倒せてない倒せてないぞ倒せてないぞと、これ倒した。よーし、これで頬張っていきましょう。さあ、頬張りまして、はい、水風船頬張り。え、パレードカーに向かって B、 こういうこと？
おー、そういうこと。すんませんね。あー、でもまだパレードは出てくるんだ。じゃあこれでまた壊していくと。ほい、壊して壊して、こういうことね。こういう使い方もあるんだね、面白い。そしてカプセルが出ましたんで、はい、フィギュアゲット。さあ、そういえばフィギュアどれぐらい集まったかまだ見てなかったな、しっかり。うん、あ、じゃあここ壊せるね。あ、ここでまた頬張れるよと。うん、あ、奥にはアドルディさんがいるんじゃないですか、これ。ほら、いますね、いますね。はい、ロボットも倒して、よーし、壁壊れた。あ、まだいるね、まだ。まだ壊せるぞ。おーいっぱい出た、いっぱい出た。さあ、まずはアドルディさん。はい、助けた。そして奥に、進化の、オッケー、設計図も。うん、トルネード能力を進化できる。すごい。スワロトルネードの設計図を手に入れたアドルディの武器を持っていく。あたり持っていきましょう。いやー、いろいろなんか進化できて嬉しいですね。さあ、このまま行っちゃっていいかな、行っちゃっていいかな。ちょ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 、危ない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 。ちょっと、はいはいはい、消して消して。はい、もうここで吐き出すしかないのかな。お、一応回復しておきまして、はい、では登っていきましょう。なんか出てくるでしょ、このシャッターの奥から。シャッターが開くんでしょ、どうせ。知ってる知ってる。ほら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 、いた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 。逃げて逃げて逃げて逃げ、いや、これ逃げなくてもい、しっかり避けて、避ければいいんだ、こうやって避けて。うん、慌てずに行こう。お、そこにスイッチあるね。スイッチを押すと、ほいほいほい、コインが出る、コインが出る。さあ、これ左行く。うん、そうすると、お、ワドルディいた。はい、そういうこと。オッケー、これで全てのワドルディ助けることができました。うん、で、こっから出て、ちょっと待って、気をつけて気をつけて。はい、ドリンクもゲット。お、スノーもいるね。ちょっと待ってよ、スノー、はい、オッケー。あ、スノーってか、アイスか。アイス能力になりまして、ここ登ると、おお、もうゴールだ。このままゴールしちゃっていいかな。はーい、オッケー。さあ、あ、そっか、一つミッションやり損ねてたかな。さあ、もう一つなんだ。泥を踏まずにクリア。あ、踏んでないじゃん。オッケー、ミッション全てクリアです、クリアです。やったやった。よーし、やったぞ。さあ、チリゲットしました。他には、おー、ロッカー、そんなフィギュアもあるんだね。そして、わー、出た出た、星読んだ。510ゴルルムンバー、一番最初のボスでしたね。いや、なかなか強かったですけど。はい、ということで戻っていきましょう。うん、さあ、これでもしかして最後のボス戦までもうたどり着いたんじゃないか。そんなことないかな。ひとまずバドリーコンプリート。うん、さあ、ワンダリアパレードの夢、あー、来ました来ました。さあ、バドルディの数は足りてるはず、十分に足りてるはずだよ。よーし、鎖かちゃんと壊しちゃって、あ、来ました。さあ、今回の敵はどんな感じ。危ないサーカスショー。ほう、ちょっと猫っぽい感じだね。うん、バドルディたちの力で道を塞ぐゲートが開かれました。縄張りを守るボスへ挑もう。挑んでいきましょう。行きたいですが、その前にちょっと周りにね、またいろいろ出てきましたんで、早速トレジャーやっていきましょう。まずはこちら行こうかな。あの前に、そうだ、新しく手に入れた設計図を届けに町に戻ってみようよって言ってるんで、町へ帰ります。素直に帰っておきましょう。さあ、今回もワドルディの武器屋へ戻ってきましたよ。お、その設計図があればスワロトルネードが作れそうです。それではすぐに進化の準備をしますね、お願いいたします。はい、 OK、 お待たせしました。トルネード能力がスワロトルネードへ進化できるようになりました。さあ、早速進化させてみましょう。あ、こっちじゃないね、右でしたね。はい、右に進化。あ、てか、もうほぼ全ての能力ゲットしたんじゃない、これで見たんじゃない。はい、スワロトルネードの設計図進化お願いいたします。さあ、進化させちゃってお願いします。さあ、今回もガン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 、パッ。さあ、進化しましたよ。おー、なんか竜巻感が増したね。トルネード能力はスワロトルネードで進化した。はい、この進化によってワンダリア跡地のスワロトルネードトレジャーが遊べるようになった。早速行ってみよう。オッケー。ちなみにどう変わったんですか。ちょっとここで、はい、試してみますか。おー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 、なん
か竜巻の範囲が広くなったって感じかな。うん、大きくめちゃくちゃ変わった感じは特にはしなそうだけど、まあ、そういう感じでしょう。はい。じゃあこのままボス戦じゃなくって、トレジャーロード行きたいと思います。じゃあ早速またワールドマップへ戻っていきましょう。さあ来ましたよ。前回もちょいちょいね、トレジャーやったんですけど、まずは今回この、ボムトレジャーからやっていきましょう。はい、掲げてポイ爆弾ブロック、目標タイムは45秒。はい、しっかりボムっていきましょう。いやボム能力が僕大好きですからね、うん、お、早速ボムっとできるものがあるぞ。ボムっと、うん、さあボムっとしてこれ投げるのか。投げて、はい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 、投げを今回は使っていきましょうねってことかな。危ない、痛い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 、敵に当たってる場合じゃないですよ。カービィさん頑張って、さあしっかりジャンプで、よし、オッケー。でこれも当たる、当たった当たった当たった、よしいいよ。さあここもし、あ、いいんじゃないいいんじゃない、投げたりもして、オッケー、ワープ。さあ時間的には大丈夫なんだろうか。よいしょ、待って待って、あー、ちゃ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 、あ、これ、うん、全部爆発させないといけないね。うん、よし、でこっちも、うん、なんだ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 、よし、爆破させて、うん、ちょっと待ってて、爆破させて、あ、時間がない時間がない、だいぶ時間がない、だいぶ時間がないぞ、だいぶ時間がないぞ、頑張れ。あー、まずい、まずい、うわー、もう時間が過ぎてしまった。ちょっとちょっとちょっと、え、これ結構遠くに投げるのむずいな。どうせいんだ、どうせいんだ、痛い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 、ほっ、投げ、あー、当たった、ようやく当たりました、ようやく当たったけどだいぶ時間かかっちゃったね。これはもう一度リトロイが必要そうだ。うん、まあひとまずクリアということで、はい、ってことで目標タイム45秒以内目指してもう一度やっていきましょう。よいしょよいしょよいしょ、あ、いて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 、ここ、あ、もうスキップしちゃっていいんじゃない。よし、これでいける、これでいける、よしよし、次左しっかり狙い定めて、ここもしっかり狙いを定めて、あ、まずい、どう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 、20 19 18 17、間に合ったー、よーし、オッケー。冷静にいけば、冷静にいけば全く問題なかった。うん、よしよしよし、さあ次のトレジャーロードもやっていこう。さあまだあるよね、まだあるよね。うん、次ここ、はい、ファイアトレジャー、はい、逆走コンベアダッシュ参りましょう。さあコンベアダッシュしていくの、どうすんの。おお、ってことでファイア能力だから、うん、こう移動中に、あ、間違えた間違えた、こういうことでしょ、こういうことでしょ、うん、そうそうそう、ジャンプしていけばいいはず、ジャンプしていく、ジャンプして、あー、違う違う、ジャンプして、はい、ダッシュ、オッケー、ジャンプしてダッシュボタン、ジャンプしてダッシュボタン、こういうことこういうこと、いよいよよ、ここも一気に飛ばしていけばいいんじゃないか、あー、危ない危ない、ダッシュしてジャンプボタン、ダッシュしてジャンプボタン、ダッシュしてジャンプボタン、うまくいって、さあ目標タイム全然見てなかった、どれぐらいなんだろう、まあいいや、もう気にせず行こう、よいしょ、オッケー、さあ慌てずにダッシュしてジャンプボタン、ダッシュしてジャンプボタン、ここスイッチ押して、よしよし、いよいよ、はい、ダッシュしてジャンプボタン、頑張れ頑張れ頑張れ、え、ここの逆走早くね、ダッシュしてジャンプボタン、ダッシュしてジャンプボタン、ダッシュしてジャンプボタン、いい、後ろから来る後ろから来る、いい、どうだどうだどうだ、1分7秒残し、さあ45秒とかかな、もしかして、あー、目標タイム45秒か、うん、これは多分もう一発でできると思う。あ、まずい、いけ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 、あー、ちょっと当たってる場合じゃない、当たってる場合じゃない、当たってる場合じゃない、19 18、ちょちょちょ、17 16 15、危ない。セーフ、よかった。はい、ということで目標タイム45秒以内クリアしました。うん、怪しい場所、あ、ここ調べられるね。はい、調べてみると、はい、出てきました。隠された秘密のトレジャーロードを発見、早速チャレンジしてみよう。はい、チャレンジしていきます。輪っか頬張り夫婦風車シューティング、目標タイム1分以内。オッケー、この輪っか頬張りもほんと好きなんだよな。今回好きな能力がちょっと多すぎるぞ。じゃあしっかり頬張っていきます。さあ頬張って、ここでよし、トップ、さあ1回やればいいのかな、トップは。
さあこれで一気に敵を倒して、ついここだ、よいしょ、トップ、はい、右にトップ、よし、これでワープして、順調じゃない、だいぶ、よいしょ、倒しちゃう、ここ、あ、いててててて、いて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 、待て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 、トップトップ、よーし、ちょっと今時間ロスしちゃったかな、大丈夫かな、よし、トップ、よし、まず倒しちゃった、あ、むずい、あ、いけたいけた、よし、ゴー、ほっほっ、よーし、で回った、さあどうかな、いや、まだあるか、まだあるか、ここ、ここで、ここで、次、あと左、あと左、あと左、ここ、いけたいけた、いったぞいったぞ、うわー、いっぱい敵がいるけど、さあしっかり疾走して、ナイスゴール、さあタイム的にはどうだ、どうなんしょ、よーし、一発成功、ナイスレース。あとまだやってないのが、お、待って、ここもなんか今調べられなかった、調べられる、調べるぞ、コインだけかい、そんなこともあるんだね、ちなみにここは、ここら辺もなんか調べる、コインだけかい、あと怪しそうな、これもなんか気になるね、あ、調べる、ここは出るでしょう、はい、トレジャーロード出ました、はい、隠されていた秘密のトレジャーロード発見、早速チャレンジしていきましょう、おお、今回難易度3だ、うわー、ジャンプだ、ゴロゴロカービィ、行ってみましょう、さあゴロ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 転がってっちゃいますよ、さあ行きます、よーい、スタート、さあ頬張って、さあ転がれ、なるほど、とりあえずジャンプ、ジャンプ、こういうやっていけばいいかな、おー、きょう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 、ここ当たんないようにジャンプ、針当たんないようにジャンプ、お、早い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 、めちゃくちゃ早いぞ、おっと、あっ、あー、落ちちゃった、あー、もう一回もう一回、ちょっとちょっと、勢い大事、勢い大事、落ちないように、そっかそっか、なかなか、なかなか難しいかもな、よし、また出てきた、さあここでスピードつけて、これ多分一回でもミスしたらダメなんだろうな、はい、あ、結構長い、お、おー、また落ちちゃった、うわうわうわ、落ちる場所が結構あるぞ、気をつけていこう、はい、ジャンプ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 、 OK、 さあここも登って、よいしょ、大きなジャンプ、ん、足りた、あ、ジャンプできてない、ジャンプできてない、あ、やばい、9、8、7、6、5、終わっちゃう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 、あー失敗です、なるほど、でもこれは楽しいぞ、これはやりがいがありますね、さあもう一回、今度はちょっと一回もミスしないようにいきましょう、ジャンプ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 、でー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 、むずいな、ここ、はい、ジャンプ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 、え、なー、ダメだ、ここがむずいな、やっぱりこっから、はい、ジャンプ、ジャンプ、ちょっとスピード、ちょっとスピード緩めて、いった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 、オッケーオッケーオッケー、さあこっからジャンプ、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 いけーっと、やったー、ナイス、いい、成功、よっしゃー、気持ちいいな、これクリアできたら、おー、よかった、すげー楽しい、ありがとうございます。さあまだトレジャーロード残ってたよね、うん、よし、次のトレジャーロードあと2つかな、うん、ここね、ここ、ここ2ついきましょう、はい、ソードトレジャー見極めてどっちのロープカット、なるほど、1分以内ですね、見極めないといけないですね、何をどう見極めていけばいけばいいんだろう、さあ頑張っていきます、レディーガオ、さあ見極めるとは、まずここ、ここしちゃっていいね、うん、さあここら辺は大丈夫そう、はい、ここも、はい、切る、うん、あ、これ右か左どっちかってことか、右でしょう、うん、下を見ればわかるね、さあかけらゲットして、さあここ下降りていく、いや、ここ待って、危ない危ない、うん、次右だ、右だ、右ですね、こっち右降りる、あー、そういうこと、これだと取れなくなるんだ、なるほど、そういうことか、でもひとまずここだよね、ここだよね、ここでかけら取って、とりあえず先に進んでいくけど、先に進んでいくけど、あ、これ3つ切んないといけないのか、うん、でこれは、これ全部切んないといけない、もしかして、
こういい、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 おっとっとっと、切って切って、これで全部が落ちんじゃない？そうだ。で、これで最後のかけらゲットして、進めないです。時間がかかりすぎます。ってことで、もう一回やります。そんで、この後、この後、右じゃなくて左なんだね。左、よし、こういうこと、こういうこと。これでかけらをゲットして、いや、これ、引っ掛けだよな、本当に。さあ、ここも降りて、よいしょ、ここも降りて、よし、いいんじゃない？だいぶ、だいぶスムーズ、だいぶスムーズだけど、だいぶスムーズだけど、よし、よいよ、いけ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 、あー、いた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 、ちょっと当たってる場合じゃない、当たってる場合じゃない、よし、ほい、ほい、ほい、よし、これで下降りる。さあ、これで全てゲットしたよ。全てゲットするとどうなるんだ？はい、もしかしてワープができるなのか。なるほど、これでここまで来れて、はい、ゲットできるよと。ナイス。で、目標タイムは52秒。あー、よかった、セーフ、クリアでした。いやー、これこそ一発でクリアしたかったトレジャーロードかもしんないっすね。うん、まあまあいいでしょう。さあ、次行きたいと思います。さあ、続いては、続いては、はい、こちら、お、スワロトルネードトレジャー、さっき進化させたやつですね。はい、飛んで回せ風車アイランド、目標タイム1分以内、頑張っていきましょう。さあ、どんな感じかな。おー、どっち回りがいいんだろう。時計回りでいきましょう。時計回りで、こっち回りで、うん、よし、次こっち、はい、ぐるっと回って、ぐるっと回って、あ、なんか追っかけてきた、なんか追っかけてきて、怖い、ミイラみたいのが追っかけてきた。よし、これで全部ついた。あ、次そこ、次そこやんないといけないよね。なんだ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 、こういうことかな、こういうことかな。んで、よし、いけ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 、うん、大丈夫大丈夫、慌てずに慌てずに、よし、こっちも、よいしょ、これ全部ついたんじゃない。はい、まだ、うおー、まだあるか、まだあるか、なるほど、よいしょ、 OK。 うわ、なんか敵もいっぱい出てきた、敵もいっぱい出てきたけど、ちょっと慌てず慌てず、今のところノーミスよ、ほぼノーミス、ほぼノーミス。よし、これで、よいしょ、全部回った、全部回った。さあ、どうだ、あ、 OK、 あとは真ん中に行けばいいだけ。慌てずに一回これ着地してから行こう。よし、ここでワープ入って、ん、待って、45秒以内だっけ。あ、いけ、ゴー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 、あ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 、まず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 、あー、ちょっと時間かかっちゃった、最後時間かかっちゃった。さあ、どうだ、55秒、あ、違う、1分以内か。 OK、 一発成功、あー、よかった、一発でクリアできて、めっちゃ嬉しい。危ない危ない。はい、ということで、これにて全てのトレジャーいけたかな、いけたのかな、どうなのかな。一応見てみます。はい、トレジャー OK、 9分の9になってますね。はい、目標タイムすべていけました。ということで、じゃあラスト、危ないサーカスショー挑んでいきましょう。よろしくお願いいたします。危ないサーカスショー、さあ、今回はミッションが4つありますね。なかなか大変そうですけど、頑張っていきたい。おお、すごい、なんかダークな感じがする。お、マキシムトマトもありますよと。そして、なんか真ん中にすでにいますね。なんかなんか帽子かぶってますけど、うん、どれで行った方がいいのかな。どれも良さそうだけどな。ひとまずちょっとギガントソードで行こうかな。ギガントソード、ちょっと迫力がありすぎるんだよな。さあ、これで下に降りていくって感じ。さあ、降りまして、さあ、いざ勝負だ。さあ、どんな相手なのかな。おーおーおお、よろしくお願いします。お、スポットライトが当たって、え、わー、未総評、キャロライン、あ、意外とでも大きさはそんな、待って、でもなんか素早そうな、だってこれチーターだよね、多分もともとチーターなキャラな気がするから、だいぶ動きが早いんじゃないかな。いやー、やばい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 、落ち着いて落ち着いて、しっかり倒していく倒していく、うー、どうすればいい、どうする、うー、それ気をつけて、なるほど、
刺していく。よしよしよし、しっかり待って、これ気をつけて。なるほど、そう、上から来た時は波動攻撃も出るのね。波動も出るから待って、ちょっと痛い、なかなかむずいな。だいぶ攻撃食らっちゃってる。さあこれしっかり避けて、大丈夫。さあ今度それも、はい、じゃがりんと来る。それをしっかり見極めてから大丈夫、うん。さあ今度は上から来るか、いや違う、なんだ、はい、シャキンと来る。よしよしよし、オッケー。うわー、怒った、猫だ可愛いけどな。わ、なんだ、やめて、刺されて危ないって、そんな危ないって、ちょっとやめて来るぞー、危ない。今チャンス、今のうちに、よし刺して、よし、もう一回、来るぞ、よし、そういうことね。大丈夫、あとちょい、よし、あとちょっとだぞ、待って、なんだ、消えたぞ、どっから出てくる、スポットライトが出てきた、危ない、よし、いっちゃい、やったー、よし、なんとか倒せはしましたよと、うん、オッケー、お、バドルディも出てきました。ふお、設計図もゲットかな。お、ドリル能力を進化できる。はい、ペンシルドリルの設計図を手に入れた。ペンシルドリル。へえ。さ、バドルディ助けていきましょう。はーい。オッケー。ただミッションは多分一つもクリアしてないんじゃないかな。レンジャーで柱にいるキャロラインを撃つ。ほう。そんなミッションもあるんですね。やってみよう。はい。ってことで、これにて、一旦次のワールドが開くかな。はい。7分の3。OK。危ないサーカス賞。一応クリアはクリアですね。お、一旦街に戻る感じですね。はい、戻ります。帰ってきました。バドルディの街。あ、なんか奥に、なんだ？コロシアムみたいなのができてるよ。おお、そんなのもできるんです。バドルディの街がさらに大きくなりました。いや、大きくなりすぎでしょ、急にうん、あ、待って、新しいカプセル、お、ガチャレポンに新ラインナップが登場。ガチャレポンボリューム2が設置されました。いや、いろいろ増えたね。はい、戦ったライバルたちとのバトル勝負、豪華な報酬が手に入るコロシアムがオープンしました。うわ、なに、もしやメタナイト、メタナイトとも戦えるの。わ、それはちょっと楽しみすぎるんだけど。わ、まだまだなんか遊べるものがいっぱいですね。ドリル能力が進化できるようになりました。オッケー、進化させに行きましょう。ひとまず進化させますか。うん、まずは進化をさせて、そしてもう一回さっきのボス戦ミッションクリア目指していきましょう。はいはい、その設計図があればペンシルドリルが作れそうです。それではすぐに進化の準備をしますね、お願いいたします。さあ、もうだいぶいろんな能力進化させてきましたけど、お待たせしました。ドリル能力がペンシルドリルで進化できるようになりました。はい、ってことで、どっちだ、こっちかな、いや右だなオッケー、さあドリル能力進化させちゃいましょう。ペンシルドリルの設計図よろしくお願いします。さあ、進化してガチャリンコと言っちゃって、お願いします。カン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 パンはい、ってことで、おお、ペンシルドリルへ進化した。鉛筆やんけこれはどうすんの。いや、鉛筆削りだな、本当に。待って、これで、おお、中潜ってバンと、な、あ、なるほど、こうやって鉛筆も飛び出るんだ。へえ、これは面白いぞ。へえ、なるほどね。で、あとはこうやって普通にグザグザもできるのか。おお、なんか空中攻撃も、わあ、すごい。鉛筆の削った後のカスみたいのが出てますね。へえ、いやー、面白い進化がいっぱいあるな。はい。
ということで、でちょっと上のねコロシアムも気になりはしますけれども、ひとまずワールドマップへ戻りまして、はい、んじゃあ、あそうだそうだ、新しいエリアがこれでオープンしますね。おお、あなんか寒そう、冬に逆戻り、皆さん風邪ひかないようにお気をつけくださいホワイティなんとか、うん、ボスを倒したことで新たなエリアを発見しました。さあ先へ進もう。さあホワイティの前になんだ、はい、北のホワイトストリート、うわーほんと寒そうだけど、ホワイティホルンズっていうんだね。うん、じゃあこのエリアはまた次回、やるとしまして、ひとまず今回はここの、ミッション他のすべて、クリアしていきましょう。まずはじゃあレンジャーに変身ですね。レンジャー能力確かここで、変身できたはずなので、あそうだ体力も減ってますが、マキシムトマトがあるので安心ですね。はい OK、 じゃあここでこれだねレンジャー、はい。ちなみになんかこっから撃てそうだけどな、ほらこれ撃てそうじゃない、ほら当たってるってダメなんだこれは、ちょっと卑怯ですねこれはね。あまずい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 、あ大丈夫かな、消えてない、あ消えてない消えてない、よしさあ来ました来ました、ここですここです、ここでしっかり狙って、あオッケー、とりあえずはい、ミッションはクリアしました、ミッションはクリアしたんだけども、なんか特に反応は起こさないな。さあしっかり避けてしっかり避けて、危ない、しっかり避けてジャンプ、よし今のうちに溜めて、これでクリアだー、よーし。さあ次はホバリングせずに倒す、ホバリングってあれだよね、プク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 浮いてるやつだよね、カービィがね。だからジャンプはいいけれどもプクプクってなっちゃダメなのか、そういうことか。ほよし、ノーミスクリアいけんじゃない、ノーミスクリアいけんじゃない、いったいった、ノーミスクリアまで来た、よーし、んノーダメージでクリア。さあホバリングせずに、まあホバリングせずに次はもうノーダメージじゃなくても大丈夫なんで、ひとまずホバリングだけしないように気をつけよう。よし、そんじゃホバリングせずにクリア目指していきたいと思います。よし、普通のジャンプは大丈夫だもんね、普通のジャンプは大丈夫だから、よいしょ、基本的には普通のジャンプだけでいこう。ほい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 、いっぱいボム置いて、いっぱいボム置いて、さあここに来るか、よし、いけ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 たか、よーし、いったんじゃない、多分ホバリングはしてないはず。 OK、 ホバリングせずに倒すはクリア、あと1分30秒以内か。なんか違うさ能力の方がいいのかな。よし、じゃあもう次はもうダメージとにかく覚悟でどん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 当てていく、どんどんボム当てていく、それで1分半を目指そう。表示されてないからわからないんだよな、うん。さあでもクリアしてるといいけど、おっいけたー、よかったーこれで全てのミッションクリア、よかったー、あぶない、いや結構ギリだったんじゃないかな、1分20 29秒とかなんかそれぐらいな気がするありがとうございました。はい、ということでこれで全てのワドルディ助けたんじゃないかな、このエリアも。うん、はい、ワドルディコンプリート、どうすか、はい、ついにワンダリア跡地に捕らえられている全てのワドルディを助け出しました、ふぅよかったです。はい、ということで、ワンダリア跡地も全てクリアいたしましたので、
次回は新しく出たエリア、この続き、はい、ホワイティホルンズ、こちらを攻略していこうと思いますので、ぜひお楽しみに。ということで、少しも楽しいと思っていただけた方、チャンネル登録ボタン、高評価ボタン、ポチッとよろしくお願いいたします。コウタでした。また次回の動画でお会いしましょう。ではまたね、グッバイちゃん。コウタの新チャンネル、ここほれくまくま、マリオカートやマインクラフトなど、ここでしか見られない動画をいっぱい投稿していくので、ぜひ説明欄のリンクから遊びに来てね。他にも実写チャンネルや音ゲーチャンネル、ビルダムで生配信もあるので要チェック。さらに LINE はオリジナルスタンプを販売中。スタンプショップでコウタと検索だ。